皆さん在宅時間が増えてデスクワークの時間も長くなっているのではないでしょうか。肩、首の張り、背中の疲れ、そして、フェイスラインですね、むくみやそれから冷えなどもお悩みではないですか。関節自体を動かすことにより関節の可動域を広げ、その周辺の筋肉の血行を良くしていきます。とっても簡単なストレッチですので、ぜひ覚えて日々続けてみてください。肩甲骨周りの関節ほぐしストレッチを2つご紹介してきます。座ったままでもできますので、デスクワークの途中でも行ってみてください。まず1つ目です。肩を上げて下ろす、これだけです。ですが効果的に行うために2つのポイントがあります。1つは手に力を入れてしまう方がいらっしゃいますので、手の力を抜くこと。2つ目は呼吸です。上げた時に息を吸って、下ろした時に息を吐きます。この2つのポイントをしっかり押さえてやってみてください。肩を上げて肩を下ろす、呼吸は上げた時に吸って下ろした時に吐きます。最初はなかなか動かないかもしれないので、少しずつ慣れてきたら大きく行っていきます。そして手の力は抜いています。息を吸って肩を上げる、そして下ろして息を吐いていきます。僧帽筋という大きな筋肉が一緒に動いていきますので、肩こりはもちろんフェイスアップの効果もあります。2つ目の関節ほぐしストレッチは肩甲骨をくまなく動かすストレッチになります。1つ目のストレッチもこのストレッチも座ったままでできますので、ぜひ毎日行ってみてください。ではやってみましょう。肘を肩の高さに持ってきます。そして2つ目、肘を肩の高さで広げます。その時手の甲は内側になります。3つ目は手を上に上げていきます。この時も手の向きは内側になります。そして最後は手を下ろします。手のひらは前方向です。ポイントは2つあります。1つは手の向きです。最初に肘を前に持ってきた時には手の甲が前、そして開いていった時には手の甲が内側、上に持ち上げた時も手の甲が内側です。そして最後に下ろした時には手のひらが前です。やっていただくと分かるんですけれども、肩の動かし感じが全く変わってきますので、この手の向きを気をつけてください。2つ目のポイントは肘と肩の高さです。この最初の位置では肘の高さと肩の高さ、この高さを一緒にします。開いていった時も肘と肩の高さは一緒です。間違えやすいのは背中をぐっと寄せようと思って肘を下ろしてしまう方がいらっしゃいます。また肩こりなどにより筋肉が硬くなっているとなかなか上げることができないかもしれません。それでも結構です。肘と肩の高さを上げることにより肩甲骨をしっかり動かすことができます。この2つのポイントをしっかり守ってやってください。肩甲骨をしっかりほぐして動かすとバストアップ、それから2度上の引き締めにもつながっていきます。そうすることによりフェイスラインもすっきりしていくと思います。ではご一緒にやってみましょう。まずは1つ目です。肘を前に、手のひらは前です。次は肘を肩の高さ、手の甲は内側です。そして上に持ち上げていきます。この時も手の甲は内側です。そして最後はもうこれはリラックスしていただいて結構です。手のひらを前にします。肘を前、今肩甲骨は広がっています。そこから今度は肩甲骨を閉じる動きです。手の甲は内側、そして上に上げていきます。今肩甲骨は羽のように横に広がっています。そして大きく羽のように下ろしています。肘を前、肘の高さは一緒で手の甲は内側、そのまま上に持ち上げて手のひらは前です。
デスクワークが続いたり、あるいはお家でテレビをずっと見たり、一人でパソコンやスマホなどを見ていると猫背になっている方もいらっしゃると思います。そんな方にも安心して手軽に行っていただけるストレッチになっていますので、ぜひ毎日続けてみてください。